好きな人ではなかったんだけども、心とはしまって、パチンコですか？パチンコ。玉あるんで、ちょっと一回ね、これであれなんで、もし詳しいお話を車の中で聞いてみます？じゃあちょっとお願いします。ちなみに今日ははい。Je suis au bord. Je suis au bord. Un petit peu d'amour, un petit peu. Un petit peu d'argent, un petit peu. D'angoisse, un petit peu. Un petit peu. Je suis au bord. Je suis au bord. Je suis au bord.
あれ、旅行好きですよ。あー、そうですね。あありましたね。好きじゃなくて。小学生ぐらいのああ、いいですね。男子に。バイス。ちょっと寂しいですね。もうなんかそうなんだ。多分嫌われてるんですそんなことないでしょ。じゃあね、お名前聞いてもいいですか？いや、君はねです。みはねちゃん。ミハネ制服美少女と成功。美しいに羽でミハネ。女の人にそれ聞きた制いですか？服美少女と成功。ドリームチケットがお送りいたします。森川涼香です。145センチです。40キロです。B です。川涼香です。145センチです。40キロです。B です。は戦場伊藤バックです。森川涼香です。森川涼香です。145センチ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 
珍しいね。何かあったの？ちょっとあっちに歩きますか。あっちの門に向かって。私何の取り柄もないし、顔も可愛くないし、学校でおっぱいが大きいとかバカにされるんです。実は片思いの先輩がいる。私もその人に嫌われてるんじゃないかと思って。こんな私ダメですよね。先生、率直な意見を教えていただけますか？そんなことはないよ。